多々羅大橋や来島海峡大橋の主塔に登る登頂体験ツアーが18日と19日に開かれ、参加した人たちが普段見ることのできない景色を楽しみました。このツアーは、しまなみ海道に架かる橋を身近に感じてもらおうと、愛媛県と広島県、それに本市高速で作るしまなみ海道登頂体験ツアー実行委員会が、しまなみ海道が全線開通した平成11年から開いているものです。ツアーでは、普段立ち入ることのできない主塔内部を見学することができるほか、多々羅大橋コースでは海面から226メートル、来島海峡大橋コースでは184メートルの高さから望む景色を楽しむことができます。今回はインターネットなどで参加者を募集したところ、1940人の応募があり、抽選の結果、それぞれの橋で100人ずつ、合わせて200人が選ばれました。そのうち来島海峡大橋コースでは、来島海峡第三大橋の馬島川の主塔に登りました。初日のこの日は曇り空で霞んだ天気となりましたが、参加した人たちは本市高速の社員に橋の大きさや島の名前などを質問したり、景色を写真に収めたりして、普段見ることのできない来島海峡大橋からの眺めを満喫していました。インターネットで見つけて、で、息子と一緒に登ろうかってで申し込みました。下から吹き上げる風も強くって、で景色も綺麗だし、横のケーブル の、 遠近感というか、下までの迫力がすごいです。怖いです。もうちょっと天気が良ければよかったんですけどね。今まで何回か応募して、こういう体験と登頂ツアー、体験したかったので応募させていただいて、何回目かな、3回目ぐらいで叶いました。今日お天気をちょっと気になってたんですけど、いろいろ景色も見れてすごい最高です。なお、今年はしまなみ海道開通20周年を記念して、秋の開催も予定しているということです。